日、足立税務署と北千住駅で税を考える習慣の街頭活動が行われました。この催しは足立関税会主催で、東京小売主販組合綾瀬支部、足立税務署の職員およそ25名が参加。税を考える習慣の初日のこの日、足立税務署で開会式を行った後、皆さんは北千住駅へ移動。西口と東口に分かれて、世界の消費税クリアファイルや e-tax のパンフレットを駅利用者へ配布しました。街頭広報は税の仕組みや目的などを考えてもらい、国の基本となる税に対する理解を一層深めてもらうとともに、税務行政に対する理解を目的として行っています。消費税っていうのは預かり金ですから、あれをポケット入れたらまずいんですね。納めなくちゃ。そういうことで、官能運動っていうのを、垂れ幕を、横断幕を掲げて、2か所掲げております。ぜひ一つですね、納めていただきたい。官能していただきたい。来年の確定申告というのがありましてね、なかなか税務署が混んで大変なんですよ。だから早期に提出してもらって、そういう運動もしております。それはe-tax という便利なものがございますから、これ自分ができなくても税理士さんに頼んでもできますからですね、税務行政に